ファンから推しを聞きされたいの嵐。村瀬さえ美少女戦士姿を披露。ファンから推しを聞きされたいの嵐。元 NMB48 の村瀬さえがハロウィーンに合わせてセーラームーンのコスプレをした姿をインスタグラムで公開した。村瀬は10月30日にデイリールック珍しく今年はハロウィーンっぽいこと、せっかくだし明日は楽しんでからとコメントし、セーラームーン風の衣装とメイクでポーズを撮る写真を投稿した。村瀬の美しい顔立ちとスタイルが際立つ写真にファンは、え、無理ほんまに最高すぎて涙出た、可愛い、似合ってる、似合いすぎや、美女教、推しを聞きされたい、などのコメントを残した。私のビデオを見てくれてありがとう。最新のビデオを受け取るために私のチャンネルを購読してください。